はい、酒好きな元新潟人の飲酒動画です。今回は、チューハイですね。氷結の新しい味。春限定デザインの、桃味です。氷結桃、アルコール度数 4%、果汁が 1.8%。原材料が桃果汁とウォッカと、糖類と酸味料と香料。福島産桃の、氷結ストレート果汁を主に使用した爽やかでみずみずしい美味しさ、春の穏やかな風を感じさせる今しか出会えない特別デザイン。これ特別デザインだけ？これもしかして。しかも福島さん福島さんのさ、どうでもいいんだけどさ、福島さんさ、福島さんのキュウリとか普通に売ってるんだけどさ、俺あんま買いたくない人間なんだけど、いいの？いいのっていうか、いいのっていうかさ、うん。しかも案外高いんだよね。キュウリが、俺結構キュウリ好きで、買うんだけどさ、微妙に高いんだよね。なんか10本で300円とか。10本で300円。あ、10本で300円なら安いのか。あれ、10本で400円だったかな。300円なら安いんだよ。100円で3本買えるやキュウリって安いんだよ。だいたい。400円だな。10本で400円とかで売ってんだよ。微妙に高いのよね。で、福島産なのよね。福島県産なのよ。俺、買わいたくねえ。買わないっすね。うん。福島県産ってさ、まあ、結局さ、買う人いるのっていう話なんだ。いや、別に気にしない人間なら買うんだろうけど、なんか微妙にこの、なんか嫌な感じなんだよね。俺は。別にいいんだよ。被爆してもいいんだけどさ、なんか嫌なんだよな。別に自分としては死んでもいいんだけど、なんか被爆するってなんか死ぬよりきついような雰囲気なんだよね。だから買わない。いや、乾杯。うわぁ、桃だ。これ桃ですね。ネクターの、氷結か。氷結の、ラインナップが、一応桃売ってんじゃん、普通に。これ、パッケージデザイン違うだけかよ。なんだよ、俺。限定商品かと思って買っちゃったじゃん。これ、春限定のデザインだけじゃん、これ違うの。バカだな、俺。普通に、氷結の、通年販売してるじゃん、桃って。なんで俺買ったんだ、これ。でも、氷結ってレモンとグレープフルーツはまずくなったんで、っていう俺の理論なんですけど。特にレモンが非常にまずくなった。うん。氷結桃は多分、味としては変わらない感じはするけど。まあ、ちょっとググってみましょう。氷結の桃の歴史をね。これ多分昔アルコール度数が高かったとか。ああ、本当だ。なんという。これ今アルコール度数 4% なんですけど、昔は、5% だったみたいですね。しかも、果汁が 1.8%。これ 1.8% なんだけど、昔は 3.0% だったみたいです。これは、あかんものを見てしまった。
だっておかしいよね。うん。ちなみにその時の昔のピーチが2010年ですね。今から7年前。もう氷結全体的になんか、アルコール度数は上がっ、あの、ひ、低くなって、なおかつ、果汁も低くなったっていうことですね。よくわかんねえ。だってさ、アルコール度数低くなんだったらさ、コストがさ、下がるわけじゃん。じゃあその、それで、果汁が上がるんだったらまあわかる。その分のコストをこう、そっちにね、上げるんだったらわかる。どっちも下げてるってことは、これは、なんだ、原材料が高騰とかの、高騰したからやったとかではないんじゃない？ちなみにこの氷結のストロングもあるみたいですね。うん。9% の、アルコール度数 9% のやつもあるみたいです。うん。っていうことは相対的に、あ、果汁が、まあ、1.8 倍ぐらい下がったってこと、1.8 分の1ぐらいになってた。だから、味的に、多分、桃感が、桃っていう味が、多分下がったんだけど、それを修正するために多分、糖類とか酸味料、香料あたりを、主に香料あたりを多分、多めにしたんだ。まあでも個人的には昔の氷結ピーチは多分飲んだことあると思うんだけど、大して変わんないっていうか多分変わんない。ただレモンとか飲むと明らかにね、違うんだよね。今出てるあのアルコール度数 5% の、かな。5% の氷結のレモン飲んでみると、昔飲んでた人間は多分わかると思うんだけど、アルコール度数 5% ですね。今は 5% だ。昔 6% だったので、果汁が、明らかに、多分変わったんだ。うん、昔 6% だった。あれ？あ、変わってねえのか。果汁は変わってないですね。アルコール度数だけが下がって、果汁は 2.7% のまんまみたいです。でもね、明らかにまずくなってんだよね。これは俺が氷結が好きでよく飲んでたんで、チューハイっていうイコール、だいたい氷結だったんだよ。俺の中で。俺の中でチューハイの甘くて、で、甘味料も含まれてない。普通のチューハイで、そこら辺に売ってるやつって言ったら、大体氷結だったんですよ。で、昔から飲んでるんだけど、俺が18歳ぐらいの時からもう飲んでんだよね。うん。うん。俺が18歳の時から、もう高校生ぐらいの時から、18どころか16ぐらいから飲んでるのか。16くらいが飲んでた。俺が友達と祭りの、うん。当時夏祭りがあって、その時に友達とみんなでワイワイ騒ごうみたいな、っていう話になって。俺が高校生の時。いや、中学生の時だったっけ？高校生だったらどっちだったっけ？高校か？高校か中学のどっちかなんだけど、その時に、友達ん家行って、友達4人で、みんなして飲もうみたいな。高校1年だったかな？あ、
そんぐらいです。で、その時に、ハラハラドキドキなのが、近くのコンビニに行って、チューハイを買ってくる。チューハイと、喉越し生と、とうを買ってくるっていう。あの時にすげえ、緊張した覚えあるね。まあ普通に買えたんですけど、買えたは買えた。で、普通にね、友達ん家持ってて、ウェーイみたいな。で、つまみとかも一緒に食いながら、で、ゲームしながら、こう、深夜3時ぐらいまでバカ騒ぎをしてたっていう。友達ん家がね、離れがあって、いわゆる離れ的な感じなやつがあったんです。で、祭りってさ、祭りって基本的に結構夜までやってるじゃないですか。で、夜までやってから、そう行って、みたいな。多分高校生ですね。高校16歳ぐらいの時に。それから毎年、高校生の時に3年間ぐらいずっとね、やってたんですけど、毎年、祭りの時期。大体祭りの時期って、俺らの地元だと大体6月ぐらいだったんですよ。で、新潟のね、お祭りっていうと、大体、あれがある。新潟限定の、ポッポ焼きっていうのがあってね。ポッポ焼き。ポッポ焼きっていうのがあって、だいたい、9本入りで、300円。こういうね、バナナじゃねえけど、まあ、細長い、黒糖パンですね。黒糖パン、の、蒸し黒糖パンっていうのかな。うん。がね。まあ、新潟の人はわかると思うんだけど。あれも全国区だと思ってたらね、普通に違うっていうね。結構ね、祭りってね、その地元でね、結構違うんですよね。うん。まあ、新潟だと基本的にポッポ焼きっていうのが 100% 祭りのところに出てて。で、黒糖パンね、結構甘め、まあ、わりかし甘めで、ふにゃふにゃしてる、まあ、黒糖パン、ね。まあ、菓子パンの黒糖パンの蒸し焼きの黒糖パンみたいなやつ。うん。で、ほかほかのやつが来るわけです。それを大体俺毎回買ってて、まあ、美味しいんですけど。しかも案外安い。で、9本入りで300円なんだけど、大体、店員さんがおまけして、10本入りで、300円とかなってる。で、祭りで300円って割かし安いんだよね。結構安いんですよ、300円って。だからそれを食いながら、こうね、まあ、かき氷食ったりとか、ありましたけど。でも今考えると確かに、最近4つ目の方の動画で、話題になりましたけど、敵屋ですかね。くじ引きのやつ。俺、あれが、なんか不正ばっかりで、絶対当たらないっていうやつなんだけど、俺、普通にやりまくってましたね。うん。一回300円とかでしょ？で、普通にやってて、うん。で、遊戯王のカードとかも当たったことあるんだけど、結構、ガキながらに、なんかおかしいなっていうのは結構分かってましたね。中学生ぐらいになるともう確実にこれおかしいって、遊戯王のカード。なんか色が違うんですよね。明らかに。
多分カラーコピーしたみたいな感じの若干色が違うっていうか、若干っていうか結構色が違うんです。ね。色が若干濃いんだよ、ね。濃かったりして、で、こう、肌触り、もう、ツルツルだったりするんだよね。うん。まあ別にいいやって。別に俺公式大会なんて出たことねえから。遊戯王とか普通にやってましたけどね。それ入れて、デッキ入れて、友達とやってたけど。遊戯王も面白かったけど、もう結局、なんだかんだ中学校ぐらいで卒業して、で、そっからマジックに行って、マジック・ザ・ギャザリングっていう、まあ、やつに移行して、カードゲームね。に移行したんですけど、結果としてあんまりやらなかったけど、まあ、マジック・ザ・ギャザリングも面白いなと思ったけど、ね、まあ、当時は、そうですね、その2個はやったことある。まあ、カードゲーム結構好きなんだけど、特に遊戯王は多分10万ぐらい金使ったかな。ガキなら、ガキだけど、ガキだったけど、結構金使った。多分、10万ぐらいは使ったと思う。マジック・ザ・ギャザリングは、まあ、ギャザリング、ギャザですね。まあ、一般的にギャザって言うんですけど、マジギャザとか言ってましたね。マジギャザとかって言ってたんで。まあ、その時は大体多分、3万ぐらいかな、使ったの。まあ、ガキながら結構使ったなと思うけど、俺の時にすっげえマニアがいて、俺の友達がすっげえ遊戯王マニアで、恐ろしくカードファイルみたいなのがあるんですけど、すっげえレアもんばっかり持ってる人がいて、ちなみにその人は、結構、まあ、わかるんだけど、もうそれを見た瞬間に、あ、はあ、この家庭裕福だなーって、思ったね。だいたい裕福じゃねえとカード買えねえから。まあまあ。あんな10枚入り150円ですよ。たった10枚入って150円。で、昔は、確定でレアが入ってるっていうわけではなくて、ゴミレベルのレアは入ってるんですよ、確定で。でも、いわゆるスーパーレアとか、ウルトラレア的なやつは、入ってるか入ってないか分かんなかったんです。今は多分、確実にウルトラレアとかが多分入ってるんだと思うんですけど。それは分かんないけど、なんかジレアってやつ、遊戯王で言うと、ジレアってやつで、まあ、レアリティとしては、通常の、ゴミカードに比べると、その一段階上のやつです。が、ジレアってやつで、字だけがレアになってる。例えばこの、氷結っていう、氷結の部分だけが、キラキラしてるやつね。字だけが、銀色にキラキラしてるやつ。それがいわゆるジレアってやつで。まあ、ノーマルカードに比べると、一段階上なんです。で、次がスーパーレアってやつで、絵柄が、ピラピラピラってキラキラしてるやつ。もうそんなウルトラレア、じゃスーパーレア、ウルトラレア、とかは、一パック買っても、まあ、当たんないっすわ。10パックぐらい買わないと当たんないレベルなんですよ。で、それ150円1パックだからね。ああ、結構やってました、でも、遊戯王は。遊戯王はでも、結構やってたんで、今は本当に、今の遊戯王って本当に、すっげえ難しくなってるんで、あれ、小学校の人、中学校の人って、中学生の人、小学生の人って、多分、遊戯王難しすぎて分かんないと思うんだけど、俺でも分かんない。効果、ガーって書いてあるんですよ。もう、字が。ビヤーってびっしり書いてあって、そこにカードにそのびっしり字が書いてあって、その、なんとかかんとかの、なんとかかんとかの、なんとかかんとかって、そのカードの効果がね、ブワ
ー書いてある。マジック・ザ・ギャザリングよりか、まあ、難しいや。昔はマジック・ザ・ギャザリングの方が難しかったんだよ。効果モンスターのその効果が長かったから。明らかに、遊戯王の方が今逆転しての立場が。全然難しい。あれ、大人じゃないと絶対わからん。よくやってんなと思うんだよ、あんなに。俺それでもう投げたもん。あの、効果が長すぎて意味不明だったから。もうやーめたって。もうついていけねえ。俺の頭ではついていけねえ。あれはガチで頭いい人じゃないと絶対わからない。遊戯王は上級者向きですよ、あれ。まだマジギャザの方がいい。ということで。桃ですけど、まあ。まあ、でも、これは。まあ、普通に美味しいんじゃない?3444です。ご視聴ありがとうございました。